はい、忠臣蔵の話をしております。で、3月28日に幕府から阿公のお城に明け渡し命令というのが届きます。これは城主が切腹命令を受け切腹したから、まあ、お城は明け渡しなさいという命令が来たわけ。つまりこのお取り潰しということになったわけです。で、その先ほど言いましたすごく怒った家臣たちを抑えるためにいろいろ相談しました。で、筆頭家老の大石蔵之助はこの大石蔵之助に命を預けますという誓約書を書かせます。それでまあみんなをなだめたということですね。もう俺に任してくれと、悪いようにしないから任してくれと。で、他人には一切漏らすなということで、この相談でそういうふうにまあ一応まとまったということで、で、まあこのお城の家人たちは浪人となって全国に散っていったということです。で、その誓約書はこの度申し合わせの本意を相達すべく候、親族に一切漏らし、候間近候というこの誓約書を取って、ここに名前を書いて、ここに血判ですね、自分の血でこの判をしたというふうな、で、これを審問って言うらしいんですよ。この誓約書を審問というふうに言うらしいんですけども、初めて知りましたけど。それから、で、大石蔵之助は、領地没収されて、お家取り潰しになりましたから、いろいろ引き継ぎを行って、6月25日に、このみんなから集めた誓約書を持って、阿公の城を去りました。で、どこ行ったかというと、京都の山品。京都から山越えて、一つ越えた、大津との境の赤品、山品というところがあるんですよ。そこに、妻の陸、子供の力、主税と書いて、力って言いますけど、この三人で、この山品で暮らし始めました。で、その、さっき言いました、この、阿公の、阿公藩には、浅野大学さんという、この、弟がいたんですね。浅野匠守の弟。で、この人を新しい藩主にして、お家再興を願っていたということですね。この大石蔵之助は。で、いろいろ努力を、まあ、してたということです。ところが、江戸に行った老子からは、手紙がよく来ます。とにかく一日も早く待ち受け、まかりあり候。とにかくもう、江戸に早く来て、あだ討ちしようということを、この手紙が江戸から来るわけです。ですが、山品を動きません。それで、江戸では近いうちに討ち入りがあるのではないかという噂があったということですね。それから、江戸に行った浪士たちは、討ち入りしないとメンツが立たないとかね。これ、メンツが立たない。それから、先祖代々の名を恥ずかしめることになるんだと。このまま終わったら恥ずかしめることになるんだということで、もうイライラしていたということですね。ところが、大石蔵之助は、京都の町で連日遊んでいたわけです。もう、酒飲んで、舞妓さんを呼んで、毎日遊んでたということですね。で、その、遊びたくて遊んでいたんじゃなくて、その当時は幕府の隠密の監視状態だった。
この大石蔵之介は仇討ちをするんじゃないかということで幕府の監視のもとにあった。だからこの遊んでるようなあのポーズをとってたんだというふうに言われておりますが、まあ、真実は分かりません。で、そうこうしているうちに幕府の裁定が出ます。で、浅野匠守の弟の浅野大学さんというのは広島藩にお預けとなりました。まあ、このことによって、この人を藩主として、お家再興は、まあ、なくなったということです。それで、また他に、この、吉良上野介が、まあ、近く隠居するんじゃないかということで、この山形の米沢藩が親戚ですから、山形に隠居したら、仇討ちも山形までは来ないんじゃないかということを考えたわけなんですね、この人は。で、それから隠居しちゃったらもう責任は問われないということらしいんです、どうも。で、これはもう困った状態だな。これを知らせを受けたわけなんですね。隠居するらしいっていうようなことで。で、その、大石蔵之介は、この息子ですね、大石力を14歳で元服させます。これは一人前の武士になると、この、いつ元服させるっていうのは親が決めれるということで、14歳で元服させたと。このことによって、でこの江戸におる浪士とか、まあ、いろんな人にこれいよいよやるなっていうことが、まあ、暗号で分かったみたいな形になって、この息子を元服させたことによってやるなと思ったわけなんですね。それから妻の陸を実家、これは丹波にありますけども、で返した、実家にも妻を実家に返した。1702年4月で、そういう時に、江戸から手紙が来ます。もはや、お見合わせなさるしな、これなき時節。もう、今だよっていうような手紙が来ます。